トムクロムメテオ。お父さん。今日のテーマはこれです。そうだね。はい、それではスタート。メテオの世界クレイジーチャレンジ第1回目でございます。はい、今日もクレイジーなことをしていこうと思います。今の心境はどう？正直何するか分かんないから怖い。で、今日やってもらうのはうん。強風ココア。何それ？今回のルールはこちら。強風の中で一つのココアを飲み切ればクリア、飲めなければアウト。1回目の強風ココアチャレンジやってきます。やります。よし。よし。これ無理じゃないマジで。あーやべ。もちろん無理でもまだまだやってもらいます。2回目絶対成功させます。じゃあいきます。よし。ここに。よし。あ、横むずるこれ。あ、もう。これ無理ちゃうか。最後は綺麗にしましょ3回目やっちゃいます。3回目やっちゃいます。3回目やっちゃいます。これ予定とちゃうやんけこれ。おいもう何してんのお前もう。視聴ありがとう。おすすめ動画はこれ。あれそうだよ。そうだよ。はい、よかったらチャンネル登録お願い。で、Twitter、Instagram もやってますのでよろしくお願いします。また次回の動画で。 See you。嘘。